はいですね、はい。これ乗っけて30分。2、30分やね。だいたい焼き上がるのが。腸と肺。腸と肺やけど、まあ腸でも大腸、小腸で肺。でテレビ放送するやんか。ほんでやっぱり忙しになったで。テレビ見たって言うて、美味しそうやから買いに来たんですけども、場所どこですかって電話でようかかってきとった。スタム犬と友近で松本明子さんやろ。あと鷲見さんで MBS のもともとのアナウンサー、毎日放送のアナウンサーの人と来てくれて、魔法のレスラーで今はもう YouTube やわ。 YouTube 見たって買いに来る人がいつでも見れるやん。 YouTube ってそうですね。だから YouTube 見たって買いに来る人が結構遠方からでも来てくれるよ。YouTube 見たって、YouTube 見たって。YouTube からでも。神奈川県から来たいう人もおったら、福岡から来たいう子もおったし。こんにちは。こんにちは。これをだいたい4杯か5杯ぐらい、この鍋に溜めとくね。朝のうちに一気にまたこれ揚げてまたもう一回焼くから、もう一回あと2、3回焼くかな。3回ぐらい焼くかなと。だからもう売れてから焼いとったら到底間に合わんから、もう暇な時にバーって焼いてまうねん。灰を炊いて、これ生やったけど、ほんまでいつもやったらな、灰あったやんか、あれ豚やねん。で今すっごく灰が少なくなってるから、もう牛の灰、これは牛やねん。代用で牛の灰も使ってんねん。だから豚の灰が少ないから。でも牛の灰は炊いてくれてへんねん。仕入れ生やから、もううちで持って帰ってきて、ここで炊いて、切って、でもう豚と混ぜて売ってるっていう感じやな。
あ、はい、ですよ。はい。すみません。豚レバー100とホルモン100焼いてもらっていいですか。はいはい。豚レバーちょっと焼きチンつくけどよろしいですかね。もちろん。はい。100ずつお願いします。はい。入れるのはどないしましょう。あ、もう一緒に入れてください。はい。お願いしといていいですか。あ、わかりました。してきます。うちこういうのも注文焼きするからね、焼きチンもね。うん。中のレバーとかハラミとか。はい、いらっしゃい。はい、どうぞ。はい。はい、20円になりますね。ありがとうございます。ありがとう。はい、どうも。はい、失礼。そやね、うち漁師、父親が沖縄や。ああ、そうなんですか。石垣島。はいはいはい。うん。おお。そやね。だから、結構この辺もね、沖縄の人結構置いてるから、うん、だから結構沖縄のもん置いとったら、結構出る。あ、そうなんですか。何年ぐらいですか、大体このお店って。46年。46。その昔の先代っていうんですか。うん。からおじいさんおったやろ。はいはいはい。うん。あれうちの父親。はい。うん。父親から僕が引き継いでやってる。あうん。まあ母親もおったんやけど、母親と父親とやっとったいうか、そうやね。だから僕も今57なんやけど、あ。はい。18からもう手伝い出してるから、はいはいはい。うん。だからもう僕がここ手伝い出してからでも39年やってんの。だからほぼ親よりか俺の方がほぼ長い。あ、はるかに長い。へえ。うん。はい、行きます。はい。300グラム。はい。はい、わかりました。これはつらにこめかみや。どこですか。こめかみ。こめかみ。うん。豚の。豚のこめかみやけど、はい。言うてこれ2つで1等分。2つ、1頭からえ2つ。1頭しかこんだけしか取られへん。そうか、こめかみやから最そう後。そうそうそう。ああ。これ1日でどんぐらいホルモン使ったりとかってあるんで大体すか。3、40ぐらいキロ。3、40キロ。うん。大体ね。あまあまあ暇な時もあったら忙しい時もあるから大体1週間に仕入れ、うち嫁が仕入れてんねやけど、何も取ってるやろ。250キロから300キロぐらいなかったら1週間回されへんねん。はい、いらっしゃい。はい。100グラム。
近所の人にはい頼まれた言うて、あー今から西成のホルモン屋行ってくるけどいるって近所の友達とか言うて、はいはいはいなあ私とこのもお願い言うて、はいで買いに来てくれる人はもう結構大口で、はいまあ、3キロ4キロ買うてくれる人もいてるし、ああなるほど、まあ近所の人はないつでも来れるからな。あまあそうですね、月火水木金で土日の分も賄わなあかんから、それが少ないね。だから日曜日のはい早い時間からも売り切れて、品物完売ではい売り切れて早く終わる時、日曜日ああは。いつも6時半までやってんやけど、はいはいこの間かってもう5時ぐらいに終わったかな。あもう全部売れてもうて、そうなんだ品物が要さんなくて、うんはいいらっしゃい、はい。案外タレ結構使うからね、これ。ホルモン味染み込まそう思ったら。あれ鍋取っていうのは薄味で置いてあるんで、ぬくめる時にまだタレかけて、こう染み込ましてはいでこうバーって端に押してんねやけど、また売る時またお客さんだけで売る時もまたちょっとタレかけてぬくめて、そういう風にしてやってるよね。案外タレは結構使う。もう一本の56本使うんちゃうかな、1日。だから焼きたてよりが時間経った方が美味しいね、味染み込むから。置いた方がなんでも焼きたてが美味しいと思うやろ。めっちゃ思いますね、ちょっと時間経った方が味ずーっと染み込んでくるから、はい焼きたてはね、なんかいくらタレかけても薄い味がマジ染み込んでるのとやっぱ違う。染み込んでたら噛むと噛むほど味がこうね出てくるけど、なんちゅうの、タレだけをかけて染み込んでへんかったら最初だけやろな、噛んどってもこう味が出てけへんもんね。焼けたてよりが時間経ってる方のがはい色的にも全然ちゃうし、染み込んでる方がこう茶色い感じやんか。ちょっと色見て、これがちょっと違うやろ。これ焼きたてで、これちょっと時間経ってるやつやけど、こっちの方が味が旬んでる。ありがとうございます。